有吉選手おはようございます。いつもだいたい何時間前に来るとかって練習の決めてたり？練習前はだいたい1時間半から1時間前ぐらいには来て、いろいろ準備します。あ、年齢が年齢なので、アップ大35歳なのでもう今の時期寒いですしで、そうです、今日特に寒いんで、しっかり入念にアップしてしっかり体温めて練習します。YouTube 用に、はい、そういうのは使われないやっぱ肉だよ。簡単に説明お願いします。皆さんほらブロッコリーの肉巻き。どうや。あとこれはミニトマト。ちぎっただけ。洗っただけ。で最近ハマってるほうれん草のごま和え。あとは鶏釜飯の素のごま。元とか言っちゃった。鶏とごぼうの炊き込みご飯。手作りです。はい、ありがとうございます。美味しそう。すごいじゃん。あとちなみに足りなかったらタンパク質の摂取とオレンジジュースありますので。練習もさすがです。すごいね。もうね、優勝。優勝の時にまだ見てみちゃってなんか変な黒いの入ってる。そうそう、確かに。ああ。
ブロッコリーとトマトの、あのドレッシング中華風のサラダで、人参と大根の酢の物と、あとなんていうのこれ、もち米肉団子、これユミが食べたいって言ったから、あとこれは昨日の夕飯の残りのステーキ、以上です。いただきます。いただきます。飲むの普段有吉さんのご飯は初めてです。初めて、はい、具が入ってない。チャーハンも美味しかった。チャーハンでしょ、うん、なんか混ぜる系が得意らしいね。うまい、うまい。ほらどう、これは白飯が進むでしょ、うん、ほら白飯ごめん、白飯ごめん、ご飯が進む、炊き込んでごめん。美味しい、これ人が食べてるの見てるの幸せ。そうなの、うん、うまい。意外と見てる、うん、意外といける、すごいじゃん。でも茹でてない、うん、茹でただけ、ちょうどいい、いい、うん、硬さ、硬さちょうどいい、うん、なるほど、おいしい。どうや、おいしいって言いました、ね、うまい、ちゃんが嬉しい、器用、そうだよ、うん、え、これ自分も作りたい、え、いいよ、教えてあげる、お願いします。あのさ、5万円もさ、食べてほしい、はい、自分最近5万円にハマってんだ。これ朝使ってるんですか。白ごまあるところがさ、あるの、うん、そうそうそう、ごま多めだから、あ、うまっ、うん、うまい、白飯が進む、白飯じゃない、白飯じゃないの。炊き込んでごめんって茹でてないけど、トマトうまいよ。トマトうまいよね、いいトマト買ったもん。ちょっと高いやつ、金かけた、そう、少量しか入ってないやつ、トマトうまいよ、ね、少量しか入ってない、いいトマト買った、うまい。そこはお金で解決できたもん。今次、亀島選手の行きましょう。このソースも手作りですか。そうだよ、めっちゃ美味しいな、ゆきちゃんこれでご飯切れるって。え、ソースで白飯が進む、うん、しっかり白飯なんです。でもあの栄養がある白飯。じゃあぜひ行きましょう。誰から食べたらいいでしょうか、亀島選手。なんだろう、じゃあこのソースのやつから、はい、ソースお肉から、いただきます。お肉ね、食べる気に、これ見た、うん、柔らかい肉、柔らかいっしょ、うまっ、ソースうまっ、ソース美味しいっしょ、そんなソースうまい、柔らかい、肉柔らかい、肉柔らかい、めっちゃ、うん、うまいやん。ソースうまっ、あげて10ヶ月、うまっ、ソースがうまい、これだからサメちゃんってさ、いい女やな。サメシマさん選手の定番メニューなんですね。あらー、まあ、お肉にもすごくしっかり味がついてる、あれで幸せになる、自分のご飯じゃないのに、うん、美味しい、この2人食べてるとさ、見てると幸せになるよね。どう、トマトは、あ、トマトはキングのトマトの方がいい、トマトだ、あ、どうぞ、トマトはキングさんの方がいい。サメシマかかってるから。では、じゃあ判定方法をお伝えします。はい、10点満点中、何点か、それぞれに。有選手、何点。亀島選手、何点。確かに、この点数によって、今後のね、試合方も変わってくるんで。気持ち上げときます。先生記事は、お弁当の見た目とか、味、意外性、成長も入れてほしい。成長。ずれずれ。伸びしろ。伸びしろ。ずるいな。加点すごいな。いろんな要素で。では。アリア選手のお弁当は10点満点中何点でしたでしょうか。せーの、すごーい、酒井選手が9点、井上選手が、あー見えないか、7点。もう勝手に並べてないんだな、採点ないよ、何7点。キングさんの卵焼き食べたかった、うん、それな、うん、そしたらもう10点だったよね。そう、あの、言い訳させて、あのさ、ブロッコリーのやつやったからさ、あの、洗わなきゃいけなかった、ん、
鍋の問題、うん、鍋の数の問題時間がなかったあどっちかだったとかですね、ブロッコリーの方か卵かどっちかのメニュー、でも卵焼きか、くそ、卵焼きやったら勝ったのか、卵焼き美味しいんですね、ありがとうございます、美味しかったです、美味しかったですね、ブロッコリー美味しかった、7点と9点ということで鮫島選手がそれを超えたら鮫島選手の勝ちということですね、いきましょう、鮫島選手のお弁当は せーの、あ、酒井選手は11点、2じゃないの、2じゃないの、11点、10点プラスだこれもう表しきれなかったの、もう2点やろ、2点、満点超えが発生するというまさかの、やったー、すごい、美味しかったのはそうなんですけど、やっぱ彩り、黄色、黄色さ入れてきたらよかったって言ったもんね、言ってた反省したじゃん、美味しいじゃん、できるやつだと思ってたんですけど、まあまあいい勝負だったかなと思います、朝はだいたい6時には起きてます、練習が9時半からなんで逆算して一応6時に起きてるんですけど、朝は大抵トイレ行って、でその後は朝ごはん食べる前にコーヒー作って、でそれを飲みながらご飯、まあなんか朝に作ることはないんですけど余ってるものを食べる、まあ、なんか最近はもうこのワールドカップ始まったから朝からサッカーみたいに、でも今日はお弁当作ってたからもう全然見れなかった、なんか結構サッカー好きなんで、サッカーの試合見たりするの結構好きなんですよ、お酒好きです、プライベートなことを話さないけど、まあ、話す機会はあんまないんであれですけど、お酒は好きなんで、好きだけど一応加減します、チームに入ったのは小学4年生です、兄の影響で、兄がサッカーやってたんで、まあ、兄の影響でもうなんとなくボールを蹴るようになってて、いや楽しいなって思ってて、ただその女子のチームはなかったんで、そこで小学校の時は参加してました、そういう子結構多いと思います、練習終わりにまあなんかちょっとご飯行ったりとかはあるんですけど、遊びにとかはあんまないですね、仕事してる選手がいるから結構そうですね、終わった後は結構みんなあっさり解散って感じですけど、週末とかオフ前とかに家とかに集まって一緒にご飯食べたりとかします、まあ決めてはないですけど、練習終わりで、まあ、自主練するなりして、まあ、ダウンして、大概こう自分の筋トレとかそういうトレーニングか自分のケアの時間に使うんで、まあ、ケアはそういうマッサージとか治療系以外でもこうなんつうんだろう、あの抗体浴しに行ったりとかの時間に使うことが多いです、年齢が重なってきてコンディションを作るのに必死というか、全然違います、なんか多いの過ごし方とかも全然変わりました、なんか20代とか若い時はなんか結構攻めて遊べたんですけど、今はなんか次の日の練習とか考えると超お気に入っちゃいます、体のまず疲労を取るとか体を休めることが優先になることが多いです、今やもう女子サッカーというか、サッカー女の子がサッカーすることってもう普通だし、でもなかなかその場所だったり地域だったり、まあ、学年とかその年齢によって、まあ、やる場所が限られるような子たちもいるとは思うんですけど、まあ、なんかやっぱサッカー好きっていう気持ちすごく大事にしてほしいし、どんな形でもいいから続けてほしいです、サッカーを、なんかそういう子たちが増えてったらなんかいいなってすごく思うし、今でも自分自身がそのなんでじゃ あの続けてきたかって、本当にサッカー好きだし、サッカーを続けてきたからすごいいい仲間というか出会えたし、すごく人としても成長できたんで、なんかその好きっていう気持ちを持ってほしいのと思っているなら、どんな形でも続けてほしいなと思います。